はい。来てますよ。スズムシいっぱいいますね。かわいい。かわいいよ。癒される。癒される音。はい、今日はですね、買い物に来ております。でね、金糸を買ってます。でね、泡丸もいますね。金糸とね、マットもいいんですよね。安くてマット買いますか。金糸とね、マットと、このデブロプロがね、いいんですよ。はい、いろいろね、筋太、ホワイトヒラタ、これすごいんじゃん、これ虹色、青、緑、血統って、すげえ、ほわ、すげえじゃん、ほんとマジで。これ買う、これいいじゃんこれいいじゃんこれいいじゃんな、買ってこうかな、これいいじゃん、マジで。コンジュクジしないで、これ。コンジュクジしないで、これ買おう。これ全部買おうかな。え、これ、マジで。え、すげえじゃん、これ。すごいな。綺麗なんだけど。普通に綺麗だ。いいな。限定かな。とりあえずペアになるように。そうだね。2つ?2 つ。どうしようかな。いや、でも、メスだったら嫌だから。6個くらい買っとこう。もう1個買っとこう。でも全部メスでも嫌だから、もういいかな。これだったら被らないよね、さすがに。そうだな。わからん。メスで来るから。メスで来たら、もう一個。奇数より偶数、うん、そうだな。偶数偶数より奇数か。うん。まあいいか。とりあえずこれで。とね、はい。いただきます。あ、ミヤマクワガタが、そういえば入ってるらしい。うん、6匹行く。あ、でかいね、ミヤマ、やっぱりすげえな。ミヤマすごいです。これ今年の目標なんだよね。今年の目標、ミヤマ。ちょっとこっち、なんかね、あれもいた。あ、違うか、タラ。タランドゥスいたような気がしたけど、違うか。タランドゥスいたような気がするけど、いや、いいですね。 OK、 いいですね。でね、あれ、台湾オオクワガタいた。台湾オオクワガタ、台湾オオクワガタね、台湾オオクワガタ、はい、いろいろ入ってますね。さすがです。OK、以上。はい、買います。はい、緊張の瞬間。1万円チャレンジ。今日出すよ。今日ね、見てほら、この頭見てもらえば分かると思うんだけど、一皮もね、二皮もむけてるからね。ひどい。今日は出るよ、今日は。はい、はい、行きましょう。では心の準備してからね。マシですか、マシますよ、行きます。20回、1、2、3、4、5。よー、やめよ混ぜて、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、10回、あと10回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 、1、2、3、4、5、6、7、8
あと5回か。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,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 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,
2個はい緑2個緑緑何緑2個緑3000円分うわーありがとう6000円ありがとうございますやばいいいですねよかったなはいいいねじゃあちょっと選びます買い物6000円分やろうすやばい楽しい楽しいやったぜこのさスーパーケットっていうのがさあちょっとこのスーパーケットがねちょっと欲しかったからねスーパーケットこれ6000円だから結構買えるじゃんまあ、2、4、6、いけるなこの辺に帰るんだよギガっていうのもかっけえな迷うどうしようありがとうございますはい、ということでということでえ、これがはい、ちょっと嬉しすぎてね、計算もできなくなってましたね3個で、3個はい、よろしくお願いしますはい、これがね、コーカサスオオカブトっつってね、めちゃくちゃかっこいいんですよねまだいますねまだいますねトリケラトプスめっちゃかっこいい、しかもお買い得ですね、ほんとに恐竜時代にいそうだねコーカサス兄弟だよマジで半端ない色もね、なんかメタリックみたいな感じの色しててね、綺麗な俺好きやな、ほんとに好きこれね、一回ね、自分で浮かさせたらね、ハマる下でもいいあ、メスかあ、一緒これまたでかいんだ110ミリアップってかなりでかいぜすげえしかもワイルドていうか、角がやばいね角がやばい、もう本当にワイルドえ、本当にいいえ、お買い得だよ普通にお買い得普通に安いよマジですごいこれでこのサイズはいいしかもメスもね、そのまま多分組めるからはい、コーカサス特集でしたはい、いっぱい買い物させていただきましたっていうことですね、もう大満足です、本当にいやー、いつ来ても楽しいところですよ、藤子さんは皆さんもですね、この夏休み使ってですね、藤子さんに来てみたらいかがでしょうかはい、本当にね、昆虫好きの人でしたらね、もうパラダイスみたいなところですよでね、いろいろ購入しましたのでちょっと後でまた家帰って紹介したいと思います、うん、はい、ってことですね、今回の動画は昆虫ショップのフジコンさんに来ていっぱい買い物して昆虫くじもいっぱい回しましたっていう動画でした最後までご視聴ありがとうございましたそれではまた次の動画でお会いしましょうねグッバイバイバイはい、今日ですね、フジコンさんで購入させていただきました商品をですね、ちょっと紹介したいと思いますはい、まず最初にですね、こちらからですね。まあこれ、藤子さん行くといつも買ってるんですけど、これですね。レブロプロマットです。はい。これね、もう最初からなんかいろいろ、添加剤が入ってるんで、いいですよ。はい、大きくなります。で、主に、まあ、虹色クワガタの幼虫とか、あと、あれですね、なんだ。カブトムシとかかな、まあ、そういったのに使います、まあ、全体的に使ってますねパプキンにも使ってるかな幼虫飼育用ですはいで続いてですねちょっといただきまーすいっぱいあるんですけどいただきまーすうんちょっと待ってって言うなちょっと待ってはいちょっといっぱいあるんですけどこれは何かと言いますとこれは禁止瓶ですね110の禁止ボトルですね禁止ボトルはいドクスファイパーですこれ一応去年いや自分が昆虫始めた時から使わさせていただいてるドクスファイパーですね、はい、いろいろ使ってるんですけどやはりこれがいいのかなって思いましたいや自分で詰めるよりかはもう最初から詰まってるやつの方がねなんかいい感じがするんですよね中もちゃんと穴開いてるしなのでちょっと自分で詰めるよりはちょっとはいありがたく使わさせていただいてます
ドクサイパーが24本です。24本で7000ちょいぐらいでしたね。はい、いいんじゃないですかね。でこれはまあ、リサイクル、使い終わったボトルはねリサイクルして、26クワガタの幼虫入れて26クワガタしていきます。あ、ちなみに大クワガタ用ですね。大クワガタ、大クワガタは飼育します、禁止瓶で。はい、続いてですね、こちらからは、ここからはですね、幼虫ですね。ちょっと待ってくださいね。はい、幼虫か。まずね、こちらからこちらから行きましょうね。はい、こちらですね、虹色クワガタです。虹色クワガタ、虹色クワガタ、オーストラリア産 CB でね、これね、そうなんですよ、グリーンブルーケットなんですよね。グリーンブルーケット、初めて聞いて、で、お店の方にね、写真があってちょっと見せてもらったんですけど、マジで綺麗なんですね、これマジで綺麗だったんですよね。これがね、なんと980円という破壊的な値段でね、ちょ、売ってましたね。ちょ、驚きですね、驚きと驚き、てんこ盛りでしたよ、本当に。で、これがね、まあ、かぶっちゃ嫌なので、ちょっとごと購入させていただきました。はい、多分かぶらないと思います。虹色クワガタって比較的メス率が高いような感じがね、自分的にはするんですけど、ここまで来るとね、多分かぶらないんじゃないかな、多分どうかなっていうことですね。で、まあ、もちろん色虫なので、まあ、何が出るか分かんないんですけど、とりあえず羽化が楽しみです。はい、続いてですね、ちょっとこちら購入させていただきました。これですね、フジコンさんの スーパー個体ですね。スーパー個体、フジコンさんのスーパー個体で、これはね、台湾王っていうね、大クワガタですね。台湾王、はい、頑張ってね、羽化させます。はい、はい、でここまでがですね、購入させていただいた商品になります。マット禁止瓶、それからですね、グリーンブルーケットの26クワガタ、それからスーパー個体の台湾王でした。で続きましてですね、昆虫駆除ですね、また1万円分、1万円分させていただきました。で、それでね、当たった商品ちょっと紹介したいと思います。はい、いや、楽しいですよ、昆虫駆除。まずは白からね。で、今回ね、なんとコーカサスのね、幼虫が入ってるっていうことでしてね、全部コーカサスの幼虫お願いしました。コーカサスオカブト、インドネシア産ですね、 F1。 はい、でね、ブリードもね、比較的っていうか、簡単なんですよ、コーカサス。自分初めて羽化させて、今年ですね、まあ、前の動画で上がってると思うんですけど、ね、感動がね、マジでな、すごくてね、開けた瞬間の驚き、でかっみたいな、ピカピカって、ズムすげえみたいな感じのね、驚きと驚きのね、ことがあったんでね、ちょっとね、コーカサス、いいですね。ってことでね、コーカサス、すべてコーカサスにしました。はい、で、18頭。います。18頭、20回回せるんですよ、1万円で。1回500円なんで、18頭ね、コーカサス、はい、ちょっといただきました。で、残りの2頭は何かと言いますとですね、なんと3000円分の金券がですね、2個当たったんですよ。合計6000円分ですね。いや、嬉しかったっすね、マジで。すごいですよ、フジコンさんの昆虫くじ。当たりね、もうほんと出る。でね、子供たちがね、回すとね、なんかよく出るんですよね、なんか知らんすけど。自分のね、息子とか娘たちもね、昆虫くじ好きで回すんですけど、1回とかでね、色がついてる玉出すんでね、本当にね、すごいと思います。まあ、自分はね、20回回してね、まあ、2個なんですけどね。はいはいはい。で、その
3,000円分でいただいてきたのがこちらになります。じゃん、これもねスーパー個体、これスーパーでいいのかな、スペシャルかな、どっちだろう、ドルクスファイパーのスーパー個体、スーパー個体でいいのかな、ちょ英語ね、あのちょっと弱いんでね、あのまあスーパーだと思うんですけど、はい、弁慶ですよ皆さん、弁慶ですよ、弁慶、ちょっとあの弁慶にしました、極太ですね、極太系弁慶、いやいいんじゃないですかね、弁慶がね、あの3セット弁慶3セットです。はい、でね、店長さんにオス、メスの見分け方もね、あの、まあ、直にね教えていただきました。いや本当にね勉強になりました、店長さん本当にありがとうございます。自分ね、マジこれ見分けるのがね下手なんですよね。これメスでしたね、オスメスでした。この前も亀岡さんの大久保方なんですけど、オスって書いてあるのがねことごとくメスだったんですよはい、なのでね、もう次からね間違いはないんじゃないかなというふうに思います。で多分ねプレゼント企画でね、プレゼントした大久保方もね、まあ、オスメスメスとかね書いてあるんですけどね、多分間違ってるかもしれない、本当にそのね、まあ、これメスじゃないかみたいな感じになってると思うんですけど、まあ、ご了承くださいすいませんはい、本当にね、なんかね、卵巣が見えるとメスとかあるじゃないですか、あれはね知ってたんですけど、もう一個ねお腹の方を見るねやり方の方は知らなくてですね、まあ、それだとね確率かなり 100% に近いぐらい当てられるんじゃないかなというふうに思います。オスでもね卵巣みたいなやつはあるんですよね、なんか知らないですけど、これ絶対オスでしょってやつがね今回メスだったんでね、まあもう分かんないとか思ってたんですけどね、はい、教えていただいてもう確実に分かるようになりました。よし、はい、以上になります。そうですね、以上になりますね、はい。でね、いつも本当に仕事終わってから向かって着くのがね5時45分とかになるんですけど、でそれで営業時間超えちゃったりしてね、すごい迷惑かけてると思うんですけどね、それでも嫌な顔せずね、ニコニコしてくださってるね、店長さん本当にね感謝ですね、はい、すごい最近ちょっと仲良くなってきてると思うんですけど、ちょっと会話もねできるようになってきてるんでね、本当行くとね楽しいですね。もうなんかね藤子さんで昆虫とかね昆虫クイズしに行くのも楽しいんですけど、店長さんとねおしゃべりするコミュニケーション取るのもねすごく楽しみのね一つになってきております。はい、本当にね今回も店長さんありがとうございます。また昆虫クイズ回しますよはい、ということでですね、最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょうね。グッバイ。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。